ロイエまた学校でその屈強な肉体と強気なリーダーシップで学校を統治するジャイチンがいじめるんだよ。もう辛いよ、助けてよ。イロタロウ君は本当に情けないな。まあでもピロタロウがジャイチンにガツンと言えないのはわかるからね。まあそんな時にはこれ、ウォッカー。とにかく辛いことがあったらこのウォッカーをうるるるって記憶が飛ぶまで飲んだらもう何も悩まなくてよくなるからな。ロシエモン、僕まだね、小学生だよ。お酒は飲めないよ。大丈夫だよ。俺が製造されたロシアでは寒さ対策で子供の頃からウォッカを飲んでるって噂もあるし、風邪をひいた時には下手な薬より薬草入りのウォッカを飲んで寝れば治ると固く信じているんだ。それに2011年まではロシアではビールが法的にアルコール飲料に分類されず、ソフトドリンク扱いだったんだぜ。いいから飲めよ。俺の酒飲めねえのかよ。やめてロシエモン。学校の運動会の選手決めで何の競技をやっても全然いい成績が出せなくて、クラスのみんなからバカにされてるんだよ。もうこのままだと4年に一度の運動会に出場しても全然活躍ができないよ。クラスのみんなからこの国の辛い星だってビーツを投げつけられちゃうよ。助けてロシエモン。ピロタ君は本当に情けないな。スポーツは素晴らしいんだから、普段からしっかりと体を鍛えておかないと、たとえスポーツをやらなくても徴兵された時にはきっと役に立つんだから。カレリンズリフトで世界を震え上がらせて4年に一度の運動会のレスリングで3連覇を果たしたロシアの英雄アレキサンドル・カレリンなんか190センチ、130キロの体を作り上げてんだよ。まあ今からピロタ君にそんな体を作れないだろうけど大丈夫。原子薬物ステロイド3種類を配合した薬、これを飲めば運動能力を向上させる効果があるから、吸収を早めるためにウォッカやウイスキーに混ぜて飲むさ。いいよ。ロシエモン、そんなの使ったら IOC から出場停止処分を受けて4年に一度の運動会に出場ができなくなっちゃうよ。それにそんなの使ったら絶対体に悪い影響があるよ。大丈夫だよピロタ君。ドーピング検査の尿をすり替えたりと組織でしっかりサポートするから、関係者が告発さえしなければ絶対にバレないから。さあ飲めよ。
земли капусточку нарубленную. Хватит вам, друзья, базарь, сердце может ведь расставить по рюмочке, по рюмочке, по рюмочке. Девки! シエモン、しずさちやちゃんと付き合いたいんだけど、どうしたらいいのかわからなくて、今日もこっそり家までついて行って、しずさちやちゃんのお風呂を覗いてたら、僕のトカレフはもう暴発寸前だよ。どうやったら僕のトカレフがしずさちやちゃんを狙撃できるのか教えてよ、ロシエモン。ピロタ君は本当に情けないな。ロシアの美女なんてみんな考えてること一緒なんだから。花束とレンチと以上なまでのレディーファースト。ロシエモン、シズスタチオちゃんはこんなに強欲な女じゃないよ。あの青い目と白い肌は純粋な性格のはずだよ。これやから日本の男は外国から来た女に簡単に騙されんねん。ロシア女なんて自分が特別な存在になることしか考えてないんやから。ベンツ乗りつけて、花束渡して、車のドアを開けてりゃそれであいつらは満足なんやから。だいたい純粋に見えるのは日本語が下手やから、その拙い日本語に純粋なイメージを勝手に想像してるだけで、母国語の性格なんかまるっきり違うの。あの、精神安定剤あります？Это очень классно! Если сделать классно! Вот мечта и вот мечта! Ох, много их есть у меня! Эти все мои мечтам все помогут сбыться им! Вот таким таинственным карманом поможет! Я хочу свободно в небе полетать!今日もこっそり家までついていって、しずさちやちゃん、しずさちやちゃんのお風呂を覗いてたら、しずさちやちゃんのお風呂を覗いてたら2回読んでしまったわ。お風呂びっくりした。どうしたと思う。大丈夫だよピロ太郎。ピロ太郎じゃない。ピコ太郎じゃねえんだよこっちは。口悪いな。ピロ太郎じゃねえんだよ。お前口悪いな。お腹が裂けただけだ。ダメだわ。